クリス・ロックがコメディアンとするならば、うんうん、ギリギリのラインを超えてしまったんだろうって、うんうん、そこの読み違いはあったんだろうなと思うんですよ、うんうん、そのギリギリってやっぱりさ超えて初めてギリギリだったってことは分かるわけでねああでもあでも大御所の方とか僕絡んだりするときに、うん、やっぱここまではいけるだろう、いやだからそれは、それはだからさ個人の見込みじゃない、はいはいはい、で要するに相手が怒ったらさ、うん、その瞬間にお前超えてたんだよって、うん、なりますなります、まあ、言うことじゃない、はいはい、でこれは超えてたんだよって決めたのはだからウィル・スミス、ウィル・スミス、はい、うん、でロックの方はこれセーフだと思ってやってるわけだし、はいはい、怒んなかったらさ、うん、怒んなかったらセーフだった、はい、俺どこの国も万国共通だと思いますけど、うん、超えてしまったら超えた人間が謝らなきゃいけないんですよ、うんうん、っていう感覚です、うんうん。